宇宙ではゲップが命取り。知られざる無重力の落とし穴。宇宙ではゲップをすると一緒に吐いてしまう危険があります。地球では重力によって胃の中のガスと液体が分離しますが、宇宙では無重力のためガスと液体が混ざってしまうからです。国際宇宙ステーションの宇宙飛行士たちは炭酸飲料を禁止されており、もし飲んでしまうとゲップと一緒に吐くという不快なトラブルが起きるそうです。宇宙は美しいだけじゃない。地球では当たり前のことが、宇宙では命に関わることも。無重力って本当にすごい。